要だが、不満しか必要がないというような、奇妙な状況はある。意識に、なんか面白くない。極論で、それだけ、で状況が変わっていく。逆にはそれ以上、必要がない。アートの需要は変わってて、昔ながらの理解できる万人向けの不満、それを書くだけでは、意味がなくなってきた。1年前の不満を各正規で配布しても、すでに対策されてたらストレスでしかない。代案なくして批判しない。それも大きな壁。岡本太郎の作品を見るに、高い技術、安いコスト、他を圧倒する性能、中身など空っぽのくせに、そんな、不満を軸にした主張でしかなくて、時事ネタだ、一年後にも意味があるような。今だと、書いてる間に中身を埋めてしまい作品の意味がなくなる。彼らアーティスト自身が、その不満を言い続けた結果ではある。けど、